はい、ストックインアメリカです。今日作るのはミルキーバターシロップとふわふわパンケーキ。それでは作っていきましょう。質問や感想をコメント欄でお待ちしています。はじめにパンケーキシロップを作ります。中くらいの鍋にバター 110g を入れ中火で溶かします。ここへグラニュー糖 200g を入れ混ぜたら、エバミルク 177ml を入れ、吹きこぼれない程度に火加減を調節し、2、3分煮詰めます。手元にエバミルクをお持ちでない方は、牛乳を半分の量になるまで煮詰めたものを使いましょう。2、3分経ったら火を止め、バニラエッセンス小さじ1、塩1つまみを入れ、塩を溶かし入れ物に移しておきます。パンケーキの生地を作ります。中くらいのボウルの中に小麦粉 188g、 砂糖大さじ1、ベーキングパウダー大さじ1、塩小さじ1/2を入れ、泡立て器で混ぜたら、牛乳 300ml、 卵1個を入れ、粉っぽさがなくなるまで混ぜます。ダマは残っていても構わないです。ここへ無塩溶かしバター 30g を入れ、生地にバターを混ぜ込みます。お好みでバニラエッセンスを入れましょう。中火弱に温めたフライパンにバターを溶かし、余分なバターを拭き取ります。約 60ml 分の生地をフライパンに流し入れ、両面各 2、3分ずつ焼きましょう。ケーキの縁が固まってきたら裏返します。1枚焼くごとに油のついたキッチンタオルで油を薄く塗ります。出来上がったパンケーキにシロップをいっぱいかけてお召し上がりください。ミルキーなシロップがふわふわのパンケーキに染み込んで、とっても美味しかったです。今日も見ていただきありがとうございます。美味しそうと思っていただけたら、いいねボタン、チャンネル登録お願いします。それではまた。